皆さんこんにちは、水越美里です。はい、いきなりですが、皆さん私に対してどういう印象を持っていらっしゃいますか？私の勝手な憶測ではクールっぽいイメージよりはふんわり系とかそんな感じかなと思っているんですけれども、実は最近クールなメイクをしてもらった時にすごい好評でめっちゃ褒めていただけたので、今日はですね、自分の系統を変えるメイクにチャレンジしていきたいと思います。そしてなんとですね、私自身が携わらせていただいた特別なプレゼントキャンペーンも今回の動画連動しているので、ぜひ最後まで見ていただけると嬉しいです。はい、それでは早速スタート。ではですね、早速入る前に自分を改めて知るという意味でも肌測定を行っていきたいと思います。メイクの指標とかこういうとこ気をつけたらいいのかなっていうのも、自分目線じゃなくてこう第三者目線的なものでアドバイスがあると分かりやすいかなと思うので、ちょっとやっていきます。今回はこちらの肌レコっていう顔独自の AI 技術を活用した無料サービス、これを使っていきます。これからちょっと画面収録してやっていくんですけど、スマホで撮影するだけで肌年齢のほか透明感、張りとか13指標のスコアを表示してくれるんですよ。で、私すでに1回これ実はもうやってるんですけど、試してるんですけど、すっぴんの状態で撮影します。ただスキンケアしたての状態とかだとクリームのテカリとかがあるじゃないですか。なんでちょっと落ち着いてから使うのがおすすめです。あと光の加減によってもやっぱ多少ね影響はあると思うので、なるべく明るいところで自然光で撮るのが私的には一番リアルに近いかなと思ってるので、ちょっと一つワンポイントアドバイスでした。じゃあ早速いきます。ちょっと一旦このまま始めるにします。今回は性別を教えてください。じゃあ女性に回答します。普段のスキンケアベースメイクについて教えてください。大体使ってますよね。メイクと紙洗顔、化粧水、乳液、美容器、クリーム、パックは週2回以上使う時もあるかな。パック、焼け止め、下地、ビビはあんま使わない。ファンデーション、おしるい、マック、ざっくりアイクリームとしておきます。肌悩みを教えてください。まあ私は結構毛穴、他にも細かくはありますけど、ほうれい線もちょっと気になってるかな。じゃあちょっと私も撮影していきます。さあどうでしょうか。おお、28歳。なんか実年齢よりちょっと若いからちょっと嬉しいけど、なんかめっちゃ若いってわけでもないし、反応になんか微妙に困る感じの、まあ、リアルな結果が出ましたね。と言いつつ、実はですね、これ今日のこのコンディションで場所を変えて何回か撮ってみたんですけど、この結果になっているので、何かやっても正確さがわかるなと思います。ということで私は28歳という結果が出ております。でスコアをちょっと見ていきますと、こんな感じで結構細かく数値化されています、まあ、すごく分かりやすいんですが、ただこれ数値化されてるだけじゃなくて、こう下の方に行くとですね、さっき私が選んだ肌悩みに対して平均と同じぐらいですよとか、いい感じですねってちゃんとなんかいいところは褒めてくれるんですね。逆にここをもう少し頑張ったらいいかもっていうところは、数字だけじゃなくこうちゃんと文章でアドバイスを送ってくれます。で4週間レコーディングっていう、今日ただこの撮影をして終わるのではなく、一つ自分が頑張りたい項目を決めて肌測定を繰り返し行っていくと経過をたどれるような機能もついているんですね。私が今ちょっと毛穴を選んだんですけど、そうするとですね、より詳しいアドバイス送ってくれます。結構ボリュームがありますので、まあ、皆さんもぜひやってみてほしいなという感じなんですけれども、しかもですね、こういった感じでおすすめの記事みたいなのも出てくるんですよ。この記事が結構すごくて、例えばこういうベースメイクによる毛穴目立ちとはっていう、なんか今までよく聞くワードではあるけど、実際それって肌にとってどういう状態なのかっていうのが曖昧だったものをすごく分かりやすく、あ、毛穴落ちってそうか、こういうことを言うんだみたいな、なんかメイクのヒントになる記事もたくさんあるので、すごくね勉強になるなと思いました。でなんといってもこのサービスが無料で活用できるので、ぜひ興味を持った方はやってみてほしいなと思うんですけれども、記録を残したり継続して利用するには、会員登録とログインが必要になるんですね。ログインを継続的に行っていくと、このサイト内でマイルっていうものが貯まる仕組みになっています。ちょっと私の画面見るとわかるかな、今11マイルって私出てますけど、貯めると何がいいかっていうと、ここにもあるように選べる商品応募券とか、そういうキャンペーンに応募できるようになります。でなんとですね、冒頭でもお伝えした通り、ここで水越美里特別キャンペーンが発動します。
ただそのキャンペーンがですね、注意してほしいのが3月と4月の期間限定なんですね。その3月と4月の間で継続的に利用して、その期間にマイルを貯めていただくと私のキャンペーンに応募ができるので、ぜひ気になった方はチェックしてみてください。ちなみに何に応募できるかと言いますと、こちらワイヤレス充電器スタンド、これが当たります。せっかくのコラボキャンペーンということで、ちょっと私のロゴと名前もさりげなくちょっと入れさせていただいたので、多分今後も出回ることのない唯一無二のアイテムではあるので、ちょっともしね興味持ってくれたらぜひ応募していただけると嬉しいです。まあなんといってもお金はかからないので、気になった方はやってみてください。これめちゃくちゃその何をプレゼントにするかっていう候補がたくさんあったんですけど、例えばヘアバンドとかポーチとかあったんですけど、せっかく無料で応募できるならなんか実用的で、でもなんか見た目も可愛くて嬉しいものがいいなと思ってで充電器スタンドに行き着きました。充電しながらスタンドになるので、メイクしながら私の YouTube を見ていただいてもいいですし、あとは、まあ、普通に出先でご飯食べる時とかにただのスタンドとして使っていただいてもいいですし、すごく小さいので持ち歩きにもとってもおすすめです。はい、ということで先ほどの結果を踏まえて早速メイク入っていきたいと思います。今日はですね、花王とカネボウのブランドで仕上げていきたいと思います。先ほどの結果で言うと、まあ、平均よりちょっと下回ってたなっていうのが毛穴とベタつきなので、このあたりを気にしながらメイクはしていきたいと思います。まず下地はこちらルナソルのフラットスキンプライマーを使っていきます。こんな感じのテクスチャをしていて、毛穴や凹凸をぼかしてカバーする下地ということで、ちょっと私のその毛穴悩み、確かに今までファンデーションで最低限のカバーするんですけど、意外と下地でその毛穴カバーっていうのをそんなに重視してこなかったので、ちょっと今日は取り入れてみようかなということで使っています。とっても塗り心地がいいです。ベタつきも気になりにくいですね。はい、ファンデーションはこちらグローイングシームレスバーム EX 使っていきます。これはね使ったことももちろんあるんですけど、やっぱり下地で凹凸をカバーしたとはいえ、ある程度ファンデーションにもカバー力今回欲しいなと思ったので選びました。見てください、ここなんかできてますね。じゃあ塗っていきます。あとね下地もルナソルにしたんで合わせたいなっていうのもあって選んでます。はい、半分塗ってみました。あの下地のおかげもあると思うんですけど、毛穴綺麗にカバーされたのでアイテム選びは良かったかなと思います。でこのねプツッともちょっとファンで重ね塗りしたら結構いい感じに目立ちにくくなったので、今日はこれでいいかな。この辺の毛穴とかどうでしょうか。結構綺麗ですよね。うん、いい感じ。じゃあこちら側も塗っていきます。はい、いかがでしょうか。いつもよりいい感じですよ、肌。毛穴はすごい良い感じじゃないでしょうか。なんかやっぱこうやって試すとですね、凹凸フラット系の下地使うと変わるなとか結構わかるので面白いですよね。いつもでも満足はしてたんだけど、仕上がりちょっとつるんとしているような気もします。そしてパウダー、これはちょっと気になってたやつ。はい、プリマビスタのマットパウダー超オイリー肌用っていう、あのプリマビスタの下地にすごいね皮脂を抑えてくれる下地があって、それ好きなんですけど、パウダーもあったんですよ。で私あのスコア的にベタつきのところも結構低めだったので、これでしっかりテカリ抑えていきたいと思います。触り心地は本当にサラサラのパウダーっていう感じで、しかもこういうメッシュだし結構サイズがコンパクトなんですよね。薄いとか持ち運びにもいいですね。パフも入ってますし、あとこのパフがなんかもちもちですごくいい。あーすごいすべすべ。はい、塗れました。まあ、サラサラになりました。結構ファンデの質感がしっとり感強かったんですけど、ベタつき気になりにくくなりました。でうっすら色ついてるようにも見えるんですけど、塗るとほぼ透明なのでそんなにカバーするとかそういう感じではなくて、触り心地をすごくスベスベっとした感じに仕上げてくれます。アイシャドウは今回こちらケイトのですねポッピングシルエットシャドウ BE1 使っていきます。でもアイラインも結構しっかり引きたいので、結構薄めにシャドウは使おうと思ってます。左上かな、まずすごいちょうどいいぐらいのなんか求めてた陰影になってくれて嬉しい。少しだけこの全体にベージュ塗って下まぶたもちょっと一旦まず同じ色をふわっと入れときます。結構いつもと比べると全体に入れてますね。いつもこの目尻だけ入れてるんですけど、まぶたの下の方まで
で、アイライン引いてバランスを取っていきたいので、レアフィットジェルペンシル BR2 番、これでアイラインを引いていきます。いつもはほとんど目尻ぐらいしか引かないんですけど、まず私のね目を見ていただくと、こっちここつながってて、こっちはちょっと広いんですよ。だからこっちは全体に細く引くけど、こちらはもう目の真ん中から目尻にかけてと、本当にこの目頭切開ラインだけ、ここはもう埋まっちゃうので引かなくていいかなと思ってます。で、垂れさせず、スッと横に引くイメージです。こんな感じで、上げもせず下げもせずみたいな。そして、こっちのラインも大事なんですけど、こっちに切れ込み入るようにライン引くと、グッと印象変わるので、ちょっとキリッとするんですよ。それは出していきたいので、鼻側に皮膚を持っていって、ここに。こういう感じでちょっとはみ出して、目の形自体を変えるようなくらいにクッとね入れ込みます。これだけでもキリッとしましたよね。じゃあこっち側も、もうこの真ん中ぐらいに来たらやめてもいいかな。こっちはで、まつげの隙間埋めるように切り替えようかな。こんな感じとか、あ、そうです、あとカラコンもつけようと思ってたんだ今日。はい、ちなみに今こっちだけつけてるんですけど、こっちつけてないです。本当にもうなんかつける意味あるのかぐらいのすっごいナチュラルなの使ってます。まあでもメイクってそれの積み重ねだということで、つけていきましょう。そしたらアイシャドウのこっちの部分取って、さっき結構全体に入れたんですけど、もうちょっと狭い範囲、目の際あたりにこのカラーを入れていきます。そしたら左下の白っぽい部分でちょっと涙袋のぷっくりを作る。そして右下のキラキラでもうちょっと真ん中のよりぷっくりを作る。そしたらこれがですね、ケイト 3D クリエイトニュアンスパウダーなんですけど、こっちのシェーディングのグレーっぽい色、これで結構この涙袋の影を作っていきます。いつもよりちょっとしっかりめに。でもうちょっとここの際の黒っぽい締めが欲しいので、このアイライン、さっきのジェルライナーをこんな感じで筆にちょっと取って、この際よりちょっと開けた位置に線っぽく入れていきます。くっきりはしすぎたくないんですけど、もうちょっと目力が強調されるように。でちょっとあの目尻のアイラインリキッドでもう少し強調しておきます。これ細いですね、すごい描きやすくてちょっとびっくりしちゃった。細っ。で、まつげも塗ります。目尻の方にちょっとしっかりめに塗ります。そして下まつげにも塗ります。で、しっかりと下に向けて下げます。はい、アイメイクはこんな感じで、いつもと比べると多分濃いと思うんですけど、ちょっとここでですね、あのウィッグをかぶって雰囲気をより近づけてから他の部分完成させたいので、ちょっと一旦行ってきます。はい、かぶってきました。前髪はちょっとまあ後でやるとしてなんですけど、まあ一旦こんな感じで、カジュアル意識でちょっとこうパーカーにしたんですけど、お洋服はもしかしてもうちょっと違うやつの方がいいような気もしてきました。あ、でもなんかこっちの髪型の方がやっぱこのキリッとメイクはすごい合う気がしていいですね。では眉毛をちょっと仕上げていきます。こちらケイトのデザイニングアイブロウ 3DEX の4番。やっぱりキリッと感は欲しいから、垂れ眉にはならないようにちょっとこのなんて言うんですかね、眉尻のさらに上に足すようなイメージ。ただ多分これで細いとかすっごいキリッとしてるとちょっと怖いので、色合いで若干この明るめで優しさと、太さもそんなに細くならないようにふんわりキリッとみたいな、なんか曖昧なんですけど、そういう感じに仕上げていきます。垂れさせすぎずに上げるけどふんわりみたいな。あと目の幅がかなり出てるので、多分眉毛もあんま短いよりはちょっといつもより長い方がバランスが取れますよね。そ
したら眉マスカラの前にちょっとシェーディングも一緒にやっていきたいんですけど、これをやっと使うことができます。カネボウのシャドウオンフェイス、めちゃくちゃ大人気だったやつ、私もやっとこの機会にちょっと試してみますね。スティック状のシェーディングなんですけど、直接乗せて指でぼかすっていうやり方みたいなのでやっていきます。このメイク結構キリッとしてるので、もともと顔の印象的に鼻が高めとか、ここの彫りが深い方はやるとちょっと強いかもしれないので、鼻先のシェーディングだけとかのがいいかもです。私はかなりここが平面的なので、今回のテイストに合わせるには結構ここしっかりやってもいいと思うので、ちょっと入れていきます。あ、すごい、思ってた何倍もめっちゃ自然な発色でちょっとびっくりしました。これぼかしますけど、まだ、おお、めちゃくちゃ簡単ですね。すごい、使いやすい。ちょっと指がやりにくかったんで私はブラシ使っちゃいますけど、本当は指でぼかしちゃえる簡単なアイテムです。爪がちょっと長くて色がすごくちょうどいい、絶妙です。で、鼻先、鼻の中間も入れましたので、はい、すごい、なんかもともと鼻のしっかりした人みたいになれました。そのまま先ほどのこのケイトのハイライトの方でよりね強調しておきます。はい、こんな感じでしょうか。おお、いいですね。そしたら眉マスカラ、これは BR1 番ケイトですね。で、眉の印象ちょっと和らげてふわっとさせておきます。ちょっとね、やっぱりお洋服が違う感が私すごい気になっちゃったので着替えてきました。こっちのなんていうのかな、ゆるすぎない服の方がちょっと合うような気がしてきましたね。じゃあリップはちょっとまだ模索してるんですけど、ケイトのリップモンスタースフレマット8番、まずこれを、で、今回下唇結構大きく見せたいので結構オーバーに塗っちゃいます。あとケイトのシェーディングパウダー、これでちょっとまた唇の下も強調してよりぷっくり感を出しておきます、下側に。そしてツヤ出しでカネボウルージュスターバイブランド7番、色味にもう少し深みを出しておきたかったのでこの色、そして質感のリップを選びました。こんな感じですかね、色は。うん、いい感じの色になりました、かわいい。そしたら輪郭は、そうね、今日多分ウィッグは耳にかけないとボリュームが出ちゃうので結構むき出しになるから、しっかりめに、さっきのシャドウオンフェイス、これで結構しっかりめに入れちゃいます。しっかりめに入れちゃいますとはいえ、結構ほんと色がすごい自然だから、なんかやりすぎ感なくなっていいです。恐れずいけます。正面から見ても気になるところどんどん。チークはこちら、ルナソルのカラーリンググレイズの4番ローズムードのこっち側ちょっと使っていきます。ただですね、今結構クールっぽい印象にはなっている気がするので、あんまり可愛いフォアみたいな感じにはしたくないので、ちょっとこの高めの位置に入れておきます。いつもこの中央からフォワッと外に逃がしてるんですけど、OK、 完成にしたいと思います。前髪だけ直したら戻ってきます。はい、ということで完成です。じゃーん、いかがでしょうか。ウィッグで雰囲気を変えているのはあるんですけど、結構でメイクもいつもとは違います。特に目元かな、結構キリッとしているんですけれども、でもそんなになんか強すぎないですよね。雰囲気変わったんじゃないでしょうか。はい、ということで本日はちょっと自分の系統を変えるメイクということで、ちょっと私バージョンということで再現をしてみました。冒頭で肌測定をした肌レコは、今回の私がコラボさせていただいたオリジナルのプレゼント以外にも、ログインいただいてマイルを貯めることでいろんな嬉しいプレゼントや商品の応募券が当たることもあるので、ぜひ皆さんチェックしてみてください。私もたくさんの応募いただけることを楽しみにしています。3月と4月なのでそこだけちょっとご注意くださいませ。はい、ということで本日もご視聴いただきましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。またねー。